大ちゃんこんにちは。じゃあ、こんにちは。いやー、梅雨明けもそろそろ迫ってきましたね。そうですね。はい。梅雨が明けたらやっぱりみんな観光シーズンですから。観光シーズはい、いろいろ楽しみにね、なんか家族みんなで行ったりとか、大学の友達とみんなで行ったりとか、いろいろあると思うんですけれども、このクスですよ。私の知っている観光地としてはですよ、やっぱり切り株山ですね。まずは特徴的なテーブルマウンテン。はい。そして名前で覚えてるのがジオンの滝。やっぱこの2つはね、なんかやっぱ有名どころなのかなと思うんですけれども、大ちゃん的になんかクスとかこの九重のあたりとか、この辺りってもっとこういう観光地おすすめですよ、夏の観光地おすすめですよみたいなところあったりしますか？龍門の滝。龍門の滝。なんていうんですかね。川滑りっていうか。川滑り。結構学生の方多いですよ。川を滑る。はい、若い方が多いですね。大学生とかそこら辺が多いですね。ウォータースライダーみたいな感じでですか？ウォーター、そうですね。本物のなんか石を滑るみたいな。天然の。天然の。そういうのがあるんですね。あ、すごい。すごいよ。確かにね、ここに今映像というかなんか本当滑り台みたいな。そう。あとは夢おつり橋。夢おつり橋。あれはもう有名なところですね。そうですね。ここにねまた参考画像を出させていただいてますけれども、いや高いですもんね。まずね高さがね。はい、高いです。あれなんか日本一高い吊り橋かなんかだったんですよね。長い。長い。はい。人が渡るやつです。確か長い。はい。ね、嘘ばっかり。夢おつり橋日本一の高さですよ、やっぱ。高いですね。なんかなかった。長さじゃないよ。すまんな。高さが173メートル。173。で、歩道専用として日本一の高さを誇る吊り橋。すごいですね。で、その近くに日本の滝100選にも選ばれた神道の滝。はい。ありましたね。夕滝、メス滝とかをなんかそんなのがあって、で筑後川の源流域を流れる鳴子川渓谷とかそんなんですね。ということはそれから流れていくと筑後川になるわけですね。九州で一番大きい川ですね。そうです。はい。それにしても大吊り橋ね、私は何回か行きましたけど、吊り橋効果にはちょうどいい橋ですね。はい。盛り上がりますね。若いカップルとかだとね。はい。あと一つありますね。あと一つ。九重町だったら半田高原。半田高原。スキー場があるとこです。そうなんですね。そこは標高が高いで涼しいです。高原だからね。そういうのがあるんですね。その半田高原っていうのは何が名物ですか？半田高原はなんか名物というよりなんかツーリングの人が結構画像を上げてる人が多いかもしれない。ああ、そういうことですね。半田やったらなんか馬乗れたりしますよ。はい。あの辺ですよね。山並ハイウェイ。はい、そうです。言葉が出てこない。山並ハイウェイのところらへんですよね。そうです。確かになんか開けてね、なかなか日本じゃそんなにないような景色ですもんね。あの辺確かに標高高いですよね。標高あの辺はそもそも1200メートルぐらいあるんですかね、多分ね。調べて。ですね、標高。長者原とかあの辺は半田高原にある。ここも半田ですね。あ、そうなんですね。長者原は高校ラグビーしてたんですけど、合宿行ってました。あの辺ありますもんね。そういう施設がですね。標高は800から1200。1200ぐらいあるんですね、やっぱ。長者原は高いですね。高いですよね。なんかさ、半田高原なんだっけ？あ、違うか。名物のおばちゃんが置いててパンダの格好してる。何だっけ？パンダってタヌキやったっけ？そこは夢おつり橋に行く時にある。なんかパンダ。なんとかじゃやちゃうんですよ。給水系。ポンポコじゃやじゃなくて。そう。給水系のこうグリグリしてとか上がってて。はい。途中であるんです。なんとかだポンとか言いながら。そうポンポコ。団子汁出してくれるとこですよね。そんな感じのとこです。あれも九重とかにあるんですか？そうです。あれ九重なんですね。はい。なんか遠いイメージでしたけどね。確か夢おつり橋に行くわけなかった。そういうところでしたっけ？はい。そうか。
あ、いっぱいありますね。ちょっと秋になりましたけど。ね、給水系。あ、そうですね。ありますね。そしてね、観光地じゃなくてもやっぱこの辺は星も綺麗ですし。星は綺麗ですね。綺麗ですよね。この家の周り、はい。ホタル飛ぶんですよ。ホタル飛ぶんですか。ホタル飛んでたね。じゃあもうつい先日まで飛んでたような感じですか。飛んでましはい。さすがですね。た。はい。自然豊か。自然だ。いや、自然豊かなのが一番いいですよね、本当にね。なんかいちごさん。桂茶屋。それで。たぬきの格好っていうか、お化粧してる。店員さん。すごい並びますもんね、あそこね。たぬきとか狐のメイクをしてお出迎えしてくれる。あれ、あの感じで出勤されてるんですかね。帰る時は落とすでしょうけどね、さすがに。大変ですよね。大変ですね。うん。テレビとかよく出ますよ、大分のテレビ。そうでしょうね。全国放送もだって出られますもんね。あ、そうなんですか。出ますよ、出ますよ。大分特集とかあったりする。でもやっぱりテレビとか出るときはさすがにね、代表みたいな人がいるんでしょうね。要するなんかそもそもなんかメインの人っていうか広報担当みたいな。そうそう。テレビで大体おばちゃんみたいな。そうですそうですそうです。大体おばちゃんですよね。多分同じ人なんじゃないですかね。あ、そうそう、夢大吊橋に行く途中だね。へえ、そうなんですね。ちなみになんですけど、今観光地だったじゃないですか。はい。グルメは何かあります？グルメですか？はい。もう個人的に好きな店とかでもいいですよ。唐揚げ。唐揚げ。鶏の唐揚げやったり、ですね、県外ナンバーが多いところはとんかつがあるんですよ。とんかつ。東京かどこかから帰ってきた人で。ポツンとあるんですけど。そこが有名ですね。あとはあれだね、竹やぶ。鶏のもつだっけ。竹やぶも福岡ナンバーの人多いです。はい。竹やぶっていう店。お店があって。はい。もつっても唐揚げですかね。唐揚げとあと鶏のもつとかを置いてて、うちはよく鶏もつ買うよね。だからやっぱりね、唐揚げとかね、やっぱそういう感じなんですね、大分はね。僕うちが行くのは藤屋の唐揚げというところ。そうなんですね。本徳する街中にある。はい。藤屋の唐揚げは中津店と楠店と日田店があるんだっけ。多分そんくらい。あとはドライブイン羽根と春日うどん。あ、うどん。うどんですね。いっぱいありますね。まだそうです。まだ考えたらいろいろあります。グルメもし放題ですね。そうなんですね。あとはなんかこうグルメで言ったらやっぱ大分で言ったら琉球とか。自分で作る、お家で作るけどね。琉球になるお魚がやっぱ売ってるよね。そうなんですね。琉球用のお魚のパックとかも売ってる。切れ端みたいな。じゃあなんかあれですね、観光がてらですね、帰りとかにスーパーに寄ってそういうの買って帰ったら、普通はね、ブロックでそのままこう売ってあるじゃないですか。ぶつ切りとかじゃなくて、しかも高いじゃないですか。そういうのって。じゃなくてブツブツって切ってあって、ちょっと安めに。そういいですね。琉球用っていう。あとはやっぱ大分で言ったら椎茸じゃない。椎茸ですね。原木椎茸。原木の椎茸ね、やっぱ多いよね。次はあきこさん。次はそうですね、あきこ。楽しみですね。はい。今度今言った観光名所だったりに行こうと思うんで、よかったら高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。きこりの大ちゃんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。カミカミです。